ね、抱き嫌いよね。ああ、噛まないで。もうおやつ食べたけどな。まだいるの？まだいるの？じゃあカニカマ持ってこいね。ちょっとね。もういっぱい全部やったけどな。もう全部やったけどな。ねえ、おやつもいっぱい食べたしね。ここでしょうか、ここでしょうか。しないの？よし、ここでしょ。ここでしょ。